まあ、19時からコロちゃんのラストのリレーのバトンで、その後20時からは公式生放送があるんですけど、そこの公式生放送ではですね、これもうやばすぎます。超絶ビッグなお知らせがあります。くしゃみしながらって言わんかった今。本当にごまかしながらくしゃみを風邪ひいちゃうぐらいやばいお知らせがそういうことだよね。そういうメッセージがあったんだよね、リーヌ今のはね。なんか不安定じゃない。大丈夫？じゃこれがでもびっくりしすぎて不安定なってんだよ。なるほどね。そういうこと。